皆様ごきげんよう、ヒロモンです。この動画ではデジバト攻略としまして、この属性大量発生の600枚編成解説の実演をしていきたいと思います。前回こちらの動画で通常編の解説をさせていただきましたので、こちらの動画では特殊編ということになりますね。やはり自分が特殊特化で育ててきたっていうことで、僕は特殊の方がダメージ出ましたね。しかももしかしたら特殊の方が再現性高い可能性がありますので、ぜひ参考にしていただけましたら幸いです。また、このチャンネルではラスバレに関する攻略動画、ライブ配信だけでなく、舞台や原作などのアサルトリリープロジェクト全体を盛り上げるために動画を制作しております。アサルトリリーが好きな方は楽しんでいただけるチャンネルかと思いますので、この動画が面白いと思っていただいた方は、ぜひチャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。ということで編成から見ていきましょう。はい、それでは編成の方を解説していきます。まず使うリリーから見ていきます。こちらも通常と全く同じですね。マグ戦艦マキナ、マグスファンタズムのユニ、レジスタ S、レジスタ S となってますね。で、今回使うのはやはり E スキル持ち、要は2体から3体までヒットするものを、特殊にもありますので、そちらをセットしていきます。現状2種しかないのかな、他に知ってる方いたら教えてください。で、再現性高いって言ったのは、こっちのユーユーはあのギガント級のメモリアなので、ギガント級ってあんまりガチャ回んないような印象なので持ってないっていう方もいると思いますが、アラヤの方は、まあ、水着でアールブっていうことで引いた方も多いのかなっていうところで、まあ、持ってる方放送っていうことで再現性高いっていうふうに言いました。だからどっちか1枚しかない場合は1枚だけ刺すっていうような流れですね。で、一応なんですけど、僕はこのユユはシノアリスからのデイリーのあのチケットからも出ますので、まあそれで引いた方ももしかしたらいるかもしれませんね。あと、シノアリスやってた方とかだと、シノアリスで役割のガチャチケットで引けるので、まあそれで手に入れた方っていうのも多いかもしれません。で、もし E スキル持ちのない場合は、通常同様範囲15枚単体5枚の組み合わせでここを全部埋めてもらえればいいかなっていうふうに思います。こっちは運ゲーにはなりますが、まあ、500万超えることはあるかと思います。僕はちょっと2回ぐらいしか試してないんですけど、そっちだと480万ぐらいだったんで、人によっては同じく上振れれば600万近くいく可能性はありますね。その場合は操作リリーはマキナで変わんないんですけど、2番目をプレステスターにして、で3番目をマグスファンタズムにして、あと4番目はフミみたいな感じの組み合わせがいいかなっていうふうに思います。ということで、まあ、E スキルを2つセットしたと仮定して、サポートアタッカーはもう基本的に攻撃値が4000以上のものを単体まず入れてください。全部もう2体は絶対当たるので、あんまり範囲を持っておく必要がないので、ボスを抜くっていうことを考えたら基本的には単体入れたいんですけど、水の単体ってそこまで戦力強いのないので、まあ4000以上あるものは優先的に入れて、あとは範囲メモリア、まあ、僕の場合は範囲メモリアのステータスが高いっていうので範囲多かったんですけど、まあ、ステータスあんまり変わんないっていうことであれば単体を優先して入れてください。で、今回いつもだったら適当に突っ込んでください、残りはって言ってるんですけど、今回ちょっと見てください。このどちらも防御デバフになってるんですよね。つまり自分で攻撃力を上げていくことができないんですよ。なので攻撃値の高い順は変わんないんですけど、全て SP アタックが上がるものを中心に組んでいます。僕の場合18枚ですね。これ以上だとステータスが下がりすぎちゃうので、まあ、4000以上ステータスある SP アタックを全部入れていくって感じです。で、足りない分は適当なのでちょっと埋めましたが、まあ、18枚あればほぼほぼ SP アタック引けるでしょうっていうことで、まあ、こちらを選んでおります。なのでレジェンダリーも今回は攻撃値が上がるものをセットしています。まずそこを決めたら、サポートさん、まあさ、こっち適当です。まあ どっちでもいいです。僕はサポート1の方は適当にして、サポート2の方に SP アタックが上がるものを積んでおります。まあ、チャームはいつもと変わんないですね。操作リリーとサポートアタッカーにレジェンダリーチャーム、ヒュージ特性のレジェンダリーチャームセカンドを持たせておいて、で、後衛は適正はレギオン特性とかでもいいので攻撃値が高い順にしています。で、今回僕あの58万2000だと後半の方レジスタあっても1体打ち漏らしちゃってたり、レジスタない状態でも打ち漏らしちゃったりっていうのが発生してたので、ただそれがミリ残しだったんで、今これ
チャーム裏ガラッハ使ってますけど、これあのコルブランドに変えればもしかしてそのミリ残しは防げたかもしれないので、そしたら多分630万ぐらいは伸びたかなっていう気がしますね。ただ僕はまだあのレギオマチ特性のまんまだったんで今回裏ガラハにしたんですけど、これをもうフィージ特性に変えればまあまあ630万ぐらいはいくかなっていうような感じなので、そうするとあれですね、58万5千っていうのがレジスタ込みだとザコヒュージを打ち漏らさないラインかなっていうふうに思いますので参考にしてみてください。そしてオーダーなんですけど、まあ、この辺は変わんないんですが、あとちょっとやってて気づいたんですけど、ずっと右になんかレギオンマッチの癖で使うオーダーは右に置く癖ができちゃってるんですけど、そのピン差しの時って左側にメモリあるから、ここにやっぱあの使うオーダー持ってきた方がいいですね。なので皆様は使うオーダーはここに持っていきましょう。まあ、別に全部15枚埋めるっていうパターンの人だと、まあ、右側とかどこでもいいかと思います。で、今回先ほども言いましたが、自身で攻撃力を上げていけないので、今回は、まあ、聖剣入れてますけど、攻撃値が上がるオーダーを先に打ちます。じゃないと全然上がってこないんでね。で、結果、そのさっきのサポートリリーの SP アタックと込みで、最終局面までに一応9まではバフいきますので、まあ、10は無理なんですけど、自身で上がらないんで。ただその防御デバフが入ってるっていうのは意外に良くて、ボスのところでまあガンガンデバフ入れていくんで、意外に思ってたよりかは早く抜けるんですよね。他の人に攻撃値を上げてもらえるんであれば、これでも全然良かったかなっていうところですかね。で、サポート2のオーダーは、まあ、これまで通り水刃撃化を入れて、でここは外してるっていう感じですかね。まあ、だ今回はその実演の方よりも編成の方がちょっと工夫がいるっていうような感じになったので、まあ、ぜひあの参考にしていただければなっていうふうに思います。攻撃値は58万5000がギリギリラインだと思っております。それ以上いかない方もまあ57万ぐらいだと同じぐらい、多分600万ぐらいはいくんじゃないかな。要は最後のボスを合わせるかどうか、あそこ抜ければ600万ぐらいはいくので、そこが抜けないと、まあ、もう50万ぐらい下がってみたいな感じになると思うので、あのいろいろ試してどのくらい出るかやってみてください。ということでここからは実演になります。どうぞ。
わけ？これで終わり。はあ、まだ来るわけ？ねえ、今どんな気持ち？はあ、まだ来るわけ？これも作戦ってわけよ。果てちゃう。はあ、まだ来るわけ？果てちゃう。次。進撃。
け？有名になるための第一歩。